さっきからずっとさ、喉が鳴りそうな位置にいる。あ、鳴りそう。あ聞こえたこれこれなんでなん？喉鳴るのはなんでなん？めっちゃ鳴る恥ずかしいわ。どうしようやっぱ聞こえるんやこれ。すごいな。そんな聞こえるんやこれ喉でカエル飼ってるね、この辺に多分3匹ぐらいいる気がする。あ、さっきからコメントでさ、なんかカエルの絵文字送ってきてる人がいて、なんでカエルなんやろうって思ってたら、喉鳴ってるからか。